もビューキングです。今日もトロールコースと一発マリオやっていきますか。で、今日のトロールコース、メリーフィッシュマストゥーオールということで、まあ意味はわかんないんだけど、メリークリスマスをフィッシュに変えて作ってるっぽいね。ということは、このコースプクプクがたくさん出てくるようなコースなんじゃないんでしょうか。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 1.34%。 まあ去年の12月はね、クリスマスプレゼントということでプレゼント企画をやらせてもらったんだけど、今年も YouTube の調子が良かったらやるかもしれないです。開幕顔面狂気、まったくいつもいつも会社の雑談してる時に何かしてきやがって。反射神経、今のは上手すぎるね。ここの四角の枠で何もしないでいいよ。つららあいうえおかきくけこさしすせそたちつてとなりぬねのまみすれももも森なんだ森って。いや、草越えて森っていう表現あった、それをしたかっただけなんだけど、森っていうワードだけだったら意味わかんないね。じゃあここは50コイン信用していいのか。ゴイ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 してた、閉じ込められちゃった。そういや、僕さ、 YouTube やってることを家族知らないんだよね。知られたらまずくない？魚とか花とかさ、無機物とか、とうとううちの息子ぶっ壊れちゃったかって思われたら、ちょ心配がしそうなんで言ってないんだけど、いつ打ち明けようかなみたいな。まあ打ち明けてもさ、名前は言わないつもりなんだけどね。で、ここ50コインって書いてるけど、え、50コインの方行ったらさっきやられたよね。いや、それもね、僕の動画を家族で見てくれてる方がいて、その小さいお子さんがさ、保育園とかで魚とか急に言い出したらどうしようみたいな、頭おかしい子って思われるんじゃないかなって思って、僕の動画を見せてないみたいな、まあ、そこまでは言ってないんだけど、多分そういうことなんじゃないかなと思うんですよ。で、今50コイン取ったけど、これでなんか変わるのかな。あー、なるほどね、オンオフブロックが変わるのか。最近ね、ツイッターで通話企画をやったんだけど、その時にさ、学校の先生が文化祭の準備中に電話をしてきてくれたんだよね。で、その生徒さんがお話ししたいそうですみたいな、あのキノコ取らなくちゃいけないのかな、そういうことなんでしょう、多分この先進めないよね、キノコ取らなくちゃ。そんなのわかるか。で、その生徒さんと話した時に面白かったのがさ、僕と話して泣き出した子がいたんだよね。ディオキングさんと喋れて嬉しいですみたいな、めっちゃ可愛くないと思って、で、僕の動画見てるのって言ったんだよね。そしたら3日に1回ずらす泣くほど嬉しいのに3日に1回かよって思いし突っ込んでしまいましたね。でもありがとうね、今も見てくれてるかわかんないけど。そろそろ雑談は終わりにしようじゃないか。僕がいくら雑談したところでつまらないからさ、そうやって自分を蔑みながら進んでいく。さあ、中間ポイントは取れないで、ここにツタが出てくるのか。いや、この下がワンチャンいける可能性あるよ。天国という場所へな、というと思ってるでしょう。でも僕は絶対行かないよ。さあ、どこへ行く。天国という場所へな。こんな動画親に見せれるわけがないここ右開くんじゃないの。なんか最終的にここが開いてゴールっていう感じになりそうじゃない。僕はそう予想を立てときます。ここは何もしない。そして左、これで合ってるよきっと。魚、やっとお出ましだね魚の。じゃあここは左を進化しろっていうことか。そしてこのリフトはうまい具合に引っかからなかったね。スネオくん、信じるよ、今日はちゃんとこの線の通りに行ってくれないね。どこに行ったの。あっ、いや、ちょっと期待したな、今の放題。魚が出てくれると信じてたのにね。メリーフィッシュマスだもん。で、今日のトロールコース、そんなに難しい感じじゃないね。結構サクサクいけてるような気がする。じゃあ、ここは10コインを取った瞬間、すぐ左、これで合ってんじゃねえ。なるほどね。ここは知り体験をしろと。ああ、これはリズムよく上に行けと、そういう感じだね。ちょっとリズム取っていい。はいはい。はいはい。なるほどね。これそんなに難しくないと思う。ここで、こう、うますぎる。なんでそういうことをしてくれるわけで、ね、では僕がそんなことで苦戦すると思ってるのかい。死に耐久飯を舐めるな。今の死に耐久めちゃめちゃうまくなかった。ここ最高のうまさ。ザコは引っ込んでる。じゃあここは隠しブロックを叩いて何もしなかったらブロックが開くと、そういうことですね。そして次は、おいおい、分かってんだよその隙間。オンオフをした瞬間何が来るんだろう。分かってんねん。マリオと石味の温め合う冬物語
またわけわかんない言葉が出ましたね。親父同士の温め合う姿は絶対に見たくありません。じゃあここは雲を通ってこの廊下に入っていけと。いやちょっと見たいかも。一部の方に需要あるかもしれないね、その姿は。じゃあこっちで合ってんのかな。一旦右に行ってみる。そして30コイン信用してみようか。頼む30コイン。なぜいつもそうなんだ。いや今回の30コインは絶対に合ってると思った。あの人怪しすぎない？いつも怪しいところに置くよね30コインで。じゃあここは左押し一発でドカン。もう頭がおかしくなりそうだ。すでにおかしいけど、なぜこんなにトロールコースを僕は求めているのか、なぜこんな罠がたくさんあるコースを求めているのか。はい、来ました、中間ポイント。今日は調子良すぎオリジナルスペシャルビーサファイア。このブロックは何？じゃああのピンに閉じ込められる前にすぐに左に行く。そしてこのブロックをここでピン様を待つ。そしてピン様を踏む。そして左のコインがブロックに変わると。危ないな、あの魚は出てくるの早すぎなんじゃないんですか。なんか農家連れて行かれたよ。僕はどこに行くの？あの世へ行くんだよ。ここショージャンでいいよ。ちょんよし、ザバーベだ。すぐにこの土管に入っていく。上のブロックが怪しいけど、あのブロックは無視していいでしょう。ここは右に行く。ここ下落とされるんじゃないのか。大丈夫か。一旦上に行ってみるか。そしたらアイテムが隠されてるとかそういうことだろ。キノコだ。いや分かってたんだけどな、羽付きキノコと思ってた。まさか下に落ちると思わなかったね。じゃあこのまま右に渡れないね。なるほど、あのリンクか。でもまだ間に合うよ。僕は右に行けるということ。ジャンプしろ。このコースはクリア率が低いのにサクサク行けちゃう理由を考えたんだけど、多分あれだね、一つの画面に対して罠が少ないよ。ほらここが。もっとだ、もっと痛みつけてくれ僕を。まだまだ全然足らないぞ。こんなの興奮度 20% ぐらいしかないね。ここは上に行く。そして右に行けば、なんか落ちない。どこに行くのここは。ぬるすぎるぜ。もっと痛みつけてくれ僕を。さあここは下に行けばいいのか。つららの、このつららの下に行って常に左を失敗したらなんか来るんだろう、分かってる。さあ痛みつけてくれ僕を。何よ、何や、成功しちゃったパターンなのこれ。僕がいけないと、いけない。キノコを取るなと、そういうことですね。ということはこれ中間戻しとかいうパターンなんじゃないの。さあどうなる。いや、これ中間戻しと見せかけて実はここに入れるみたいな、入れないね、でももう一回戻ればいいみたいな、戻れないね。あの坂道にやられればよかったのかな。じゃあ僕は取るしかないのか。いや中間ポイント戻しなんかで僕がへこたれると思っているのか。むしろご褒美だね。中間ポイントはここはどこにキノコが出てきた。何もしないでいいでしょう。そうしたらこのまま右に渡ってゴールができると、そういうことなんじゃないですか。これはクリア率割に意外とサクサク遊べたね。どうもありがとうございました。はい、それじゃあ次のコースは一発マリオ。ネタバネの逆襲ということで、これクリア率は高いんだけどめちゃめちゃ面白そうじゃない？サムネを見る感じじゃさ、スタートバネが散りばめられてるからどこにいるか分かんなくなると思うんですよ。一種の死に耐久だねこれ。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 13.23%。こういうコースって確かゲームセンター CX だったっけ。なんかそういうのあってね。あーもうわけわかんないよ。あ、左上にいるのね。なんでこれ、誰に挟まれてやられちゃうみたいな。え、これクリア率 13%？ めちゃめちゃむずくない？これはもう右を進歩しかない。右を進歩したらいけないんじゃないの？これゴールできないんだけど。いや面白い、正直こういうの期待してました。どうすりゃいいのよ。バレ落ち着こう、一旦落ち着こう、うん、ゆっくり行けば行けるんじゃないの。僕はゆっくり右に行けば行けるんで、もう嫌だここ。頼むってクリアさせてくれ。本当にクリア率 13% もあるの。一旦右にジャンプしてみようか。右にジャンプしてあの隙間だけを狙っていく。そんな、頼む、リリースさせて、あと4秒しかない。頼む、ここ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 。もう頭がぶっかれそうですよ僕は。お前行けるときはあっさり行けちゃうパターンでしょ。あ、行けたみたいな、そういうの期待してないから僕。あ、行けた。本当に行けちゃった。
いや面白い、これはすごい好きです、こういうの。あー今ので腹筋が凍れそうになったわ。ということで短かったと思うからさ、このコース最後にやっていきたいと思います。プロコースもめっちゃ面白そうじゃない？ザ・シェル練習って書いてあるんだけど。もういいや、言い直さない。もう笑いすぎて顎が疲れちゃってる。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 1.27%。 多分何かとレースするんだろうけど、シェルってなんだろうね。そのシェルより早く行かなきゃやられるみたいな感じと思うんですよ。あーなるほどね、ネットのことか。ってことは最初にバネが出てきたから、これスピラン的な感じなんかな。あ、なんかそんな感じだね。クリア率が 1.7% だから、そんなに難しくなくいけるんじゃないんでしょうか。え、これなかなかいい感じじゃない。やった、ワンチャン一発成功あれるかもしんない。さあこのまんま今のところで何秒ぐらい残ってたっけ。まあ、最速が20秒だから、そんなに長くないコースだと思うんだけどね。でさっきさ、音符踏んだけどボヨンって言わないじゃん。なんで言わないんだろうね。ブーは言わなくていいんだよ。いやいいね、敵に襲われないって。敵に襲われないコースはこんなに素敵なものなんでしょうか。ただちょっと求めちゃってるな僕、敵に襲われることを。こんな自分をマジでどうにかしてほしい。誰か助けて、敵に襲われることを求めちゃってる僕。さっきどの辺でやられたっけ。あ、この辺だったね。でここでジャンプしてもうすぐゴールがあると。はい、来たなかったらこんなもんなんですよ。どうもご視聴ありがとうございました。この動画が良ければグッドボタン、そしてヨキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。